能登半島地震の被災地支援のため、昨日4つの医療機関が災害派遣医療チーム DMAT を石川県に派遣しました。派遣されたのは近森病院や高知医療センターなど4つの医療機関の医師と看護師ら合わせて21人です。国や県からの要請を受けた派遣で、高知市の近森病院では昨夜メンバーが医薬品や医療機器などを車両に積み込んでいました。活動期間は明日から17日までの5日間の予定で、石川県の DMAT 活動拠点本部の指示をもとに医療支援に当たるということです。実際に現地に行って、どういうニーズがあるのかっていうのを把握して、そのニーズに応えられるような活動をしたいと思っています。肉体的だけじゃなくて、言われる通り精神的なケアもできるような形でサポートしていきたいとは思っています。災害に対する意識が高い私たちは、おそらく石川県の被災者の方たちに対しても寄り添った医療を提供できると。南海トラフ地震が起きた時にはですね、自分たちを支援してくれる力につながってくれると信じています。午後9時に病院を出発した医療チームはすでに石川県に入っていて、明日からの本格的な医療支援に向けた調整を行っているということです。